9分でわかる、長篠設楽原の戦い。7、21日、ついに戦いの幕が開けました。馬場信房隊は佐久間信盛隊と、内藤正秀隊は滝川一益隊と、山形正景隊は徳川家康隊と戦います。織田徳川軍は鉄砲射撃し、定期的に馬防柵の外に出て武田軍を挑発します。武田軍は騎馬隊で突撃し、馬防柵を押し倒して前進します。互いに譲ることなく、押したり押されたりが約2時間繰り広げられました。そんな中、勝頼にとんでもない知らせが届きます。忠次別動隊が飛びガスやマトリデとその周辺の砦を全て陥落させたというのです。これにより武田軍は退路を断たれてしまいました。これで武田軍が勝利するには、信長と家康を討つほかなくなりました。